いるよ、最後戻す。はい、どうもこんにちは。今お見せしているのは水槽の大移動の様子なんですけれど、ちょっとねタイトルにもバンと出してるんですけど、丸々プロジェクト。ちょっとねこの水槽をどかしてる理由は、どかした後に新しい水槽を立ち上げようと思ってるんですけど、その水槽のコンセプトがもう頭の中では決まっていて、まあ、それをちょっとプロジェクトとしてやってみようかなって思っていて、まあ、なのでそのために水槽をちょっと移動しようかなって思ったって感じですね。でまあ合わせてね、今までずっと掃除してなかったんで、まあろ過槽の掃除とかも兼ねてやってます。でこれがめちゃくちゃ大変だった。もうまず水抜くのもそうだしさ、でまあオーバーフローなんで、まあ、こんな感じでサイフォン管外してるんですけど、オーバーフローなのでろ過槽も掃除しなきゃいけないし、水槽は一人じゃ運べないし、もう何から何まで、大変で、しかもコードこんなガチャガチャだしね、半日ぐらいかかったんじゃないかな。でまあ露材もこんなね大量に入れてるので、ろ過槽から飛び出すのも一苦労って感じだよね。もうひたすらこうやってガーッと飛び出して、洗いながら取り出してろ過槽を洗っていくっていう感じで、ろ過槽も設置してから一回も洗ってなかったから、もう臭いし汚いしで大変だったね。とにかく匂いがすごかった。そう、本当にドブの匂いっていうかね、やっぱりねろ過してくれてる場所だから汚れがたまるんだなって思いましたね。まあ、移動を機にこうやって掃除できたのは逆に良かったかなって思いましたね。ピカピカになったでしょう。でまあ水槽はこんな感じで、もともと処理水槽があってところに移動してます。いやー、やっぱね90センチ水槽、いっぱい入れられるからいいんだけど、重たいし水を抜くのも入れるのも大変だし、ほんとねちょっとした移動が一苦労。60センチ水槽だったら一人で何でも多分できるんですけど、90は無理だね。一人だ、確実に無理。超マッチョじゃない限り、超マッチョでも90あったら、まあ、持てないんじゃないかなって感じだよね。でまあ合わせて水替えもしたって感じですね。はい、大移動が終わりました。ようやくと軽い気持ちで始めたんですけど大変でした。いろいろとすっきりさせたんですよね。右の方を見てもらうと分かるんですけど、緑色がなくなってると思います。エイハイムのホースは、まあ、もう外しちゃって、普通の色っていうか、色なしのクリアのホースに変えました。だいぶ下もすっきりしたよね。ガチャガチャしてたんだけど、まあコード類とかも整理したんですよね、改めて。で均等はもう外しました。まあつけてても全然良かったんですけど、殺菌灯って別にそんなにあった方がいいんだけど、なくてもいいもの。まあとりあえず今現状は特に殺菌灯がなくて困ることはないかなと思ったので、これをちょっと距離を機に外しちゃいました。そもそもあんまり淡水魚の飼育には使わないものみたいですね。はい、なのでそれもあって、まあ、今回外しちゃってますね。いやー、ようやく終わった。本当に大変だった。やっぱね90センチともなると、もう水槽だけでも異常に重いからさ、もうとにかく苦労するよね。やっぱマツコは転覆気味なんだよな。どうにかして直してあげたいんだけど、まあ、そんなこんなで、移動し終わってようやくね、まあ、元あったスペースが空いたということで、そこに新しい水槽が来るかもねっていうことで、もう疲れた。今日はもう何もしたくないっていうぐらい疲れました。水槽はやっぱね、本気でやらないぐらい、本気でやらない限りは90センチは安易に買うもんじゃないなって痛感した。本当に重たいし、まあ、水もいっぱい入るので金魚いっぱい飼えるんですけど、ちょっとした移動でも超苦労する。重さも相当あるし。はい、ということで、まあ、今回はこれでようやく水槽大移動お引越し計画が完了しました。これでね、新しい水槽が置ける場所を確保できたので、まあそこをね、おいおい動画にしていこうかなと思います。ということで、ご視聴いただきありがとうございました。
他の動画もぜひご覧ください。バイバイ。